昔々から対馬には、マミと呼ばれる自然の精霊がおりました。マミの暗女はなぜか私のことを姫だなんて呼ぶんだけど、私内山小学校6年の天野あゆみです。そんなことより、マミたちは対馬ができた頃から山や川、海にいて、悪しき者が対馬を闇に陥れようとした時も、太陽を父に持つ者と共に対馬を守って戦ったんだって。最近はマミたちのことを知ってる人も減っちゃって、なんだか良くないことが起こりそうな気がするの。